こんばんは、じっくんチャンネルへようこそ。10月の1日から5日まで開催していた Amazon タイムセール祭りで購入したものを紹介する動画の、第3弾、今回紹介する商品が、本命の商品なので開封するのが楽しみです。はい、その商品はですね、はい、こちらになります。これかなり箱大きいんですけど、映り切ってますかね。TP-Link の、Wi-Fi 無線 LAN ルーターなんですけど、いわゆるですね、今流行りのメッシュ型の Wi-Fi ルーターをついに購入しました。このメッシュ Wi-Fi って何がいいかっていうと、例えば2階建ての家なんかで2階と1階で電波状況がだいぶ違うと思うんですけど、今まででしたらだいたい中継機を買って電波の範囲を広げるっていう方法をとってたんですけど、最近はですね、このメッシュ型の Wi-Fi ルーターというのが出てきてまして、これの特徴は親機と中継機という関係ではなくて、複数台ですね、同じルーターのセットになってるんですよ。で、この複数のルーターを家の中にまんべんなく設置しますと、お互いがですね、相互に協調制御してくれて、常にですね、家の中を最適な電波状況に調整してくれるっていうような新しいですね、 Wi-Fi ルーターの形なんですよ。で、本当はですね、このメッシュ Wi-Fi のメリットを最大限に受けるために3台以上は家の中に設置してみたかったんですけど、残念ながらですね、今回タイムセールに出ていたのは2台セットの方だけだったので、まあ、とりあえずですね、2台でメッシュ Wi-Fi を組んでみてちょっと効果を試してみてですね、それでも足りなかったら、これ1台ずつでもバラで売ってますので、もう1台増設してもいいかなと思ってます。はい、というわけでですね、早速開封してみたいと思います。よっ、大きな箱の中に全く同じ箱が2つセットに入ってるみたいですね。よいしょ。はい、こんな感じで本当に2台セット、同じものが2台入ってました。なので、どっちが親機でどっちが子機っていうことはないっていうのがこれでも分かりますよね。で、箱の外観を見てみますと、自宅を Wi-Fi で塗りつぶそうって出てますね。AC1300 のオールカバーホーム Wi-Fi ユニット、DECO M5 ルーター。はい、じゃあ箱の中開けてみますと、これは上にスライドして外せるみたいですね。よいしょ。またこの中に箱が入ってて、蓋を開けると、よいしょ。はい、箱を開けますと、こんにちは、DECO の世界へようこそ。Wi-Fi でお家を塗りつぶそう。アプリの取得をまずはしなさいということですね、これは。なるほど、なるほど。で、本体取り出すと、こんな感じですね。手のひらに乗っけて、ちょっと余るぐらい。Google ホームミニなんかよりは一回り大きい感じですね。で、中心に LED ランプがあって、それから、側面にですね、LANポートがあります。で、こちらに USB Type-C なのかな、これは。なんか端子がついてますね。こんだけのシンプルな構成で、よくあのルーターについてるようなスイッチ類は一切ついてないです。なので、これ全部アプリから操作するっていうことみたいですね。で、箱の同梱物他に見ますと、よいしょ、こちらまず保証書が入ってます。それからこちらは、はい、取扱説明書ですね。いろんな言語で書かれてまして、はい、ちゃんとですね、日本語の説明もありました。それから LAN ケーブルが1つ、そしてこの一番大きな箱に AC アダプターが入ってるのかな。はい、こんな感じの AC アダプターが入ってたんですけど、思ったよりも線がぶっといですね。で、先っぽはやっぱり USB Type-C みたいですね。はい、はい、同梱物は以上です。はい、2台とも箱から取り出したので、まだですね、電源つないでません。こちらの説明書に従ってまずはアプリを入れてみたいと思います。はい、QR コードから、おお、はい、Google Play に飛んで TP-Link DECO というアプリをインストールしろと出ましたので、はい、こちらをインストールしたいと思います。はい、アプリをダウンロードしたので、とりあえずですね、こちらを起動してみますね。そうするとですね、まずログインの画面が出てきたので、アカウントを作らないといけないみたいなので、ちょっとアカウントを作ってみたいと思います。はい、ログインできました。じゃあですね、開始してみます。開始、デコを選択ということで、モデルを選べということなので、こちらですね、デコ M5 を選択します。はい、次へ、
モデムの電源を切り、バッテリーがあれば取り外します。以前使用していたルーターがあれば、モデムを起動する前に取り外してください。これは多分ですね、この Wi-Fi ルーター自体をルーターとして使う場合だと思うんですけど、私ですね、今ニューロ光からレンタルしている ONU をルーターに使ってるんですけど、これのルーター機能を無効にするのはちょっとまずいと思うので、今この下にですね、モデムがない場合というメニューが出てますので、こちらを選んでみたいと思います。はい、そうしましたら、デバイスを接続しますというメニューが出て、デコのイーサーネットポートとランタン紙を直接ケーブルで接続し電源を入れます。これはハブにつなげということですかね。うちは壁にランタン紙はないんですけどね。じゃあちょっと準備しますので、一旦切ります。はい、今ですね、ちょっと仮にですね、付属してたLANケーブルを、ハブに2本つないできました。それから一応 AC アダプターもコンセントにこんな感じでつないであるので、今からケーブルと電源を入れてみたいと思います。じゃあまずケーブルを入れます。これ LAN ポート2つあるけど、特に何も書いてないので、どちらに挿してもいいのかな。多分どちらでも大丈夫だと思うんですけど、はい、入れてみます。じゃあ電源ケーブル挿します。はい、そしたらですね、中央のランプが黄色く光りました。はい、じゃあこの状態でアプリを次へ押してみます。次へ、LED が青く点滅するまで待ちますということなので、待ちたいと思います。はい、今こっちの右側は青く点滅しました。はい、左側も青く点滅しました。で、デコの LED が青く点滅しているということで OK ですので、次に進みたいと思います。はい、次へ、そうしましたら端末の Bluetooth をオンにするということなので、オンにしてみたいと思います。デコにこの端末の位置情報へのアクセスを許可しますか。まあ、これ拒否できないんでしょうね、きっと。許可するしかないと思うので、許可します。はい、そうしましたらですね、今デコを探していますと出てます。そうしたらですね、デコが見つかりませんでしたと言われちゃいましたね。もう一回再試行してみます。はい、そうしたら2回目再試行したら、デコが見つかりましたと出て、デコをどこに設置しましたかと出ているので、とりあえずですね、今いる場所を書斎ということにしたいと思います。じゃあ書斎、そうすると、インターネットに接続中と出ました。そうしましたらですね、インターネット接続タイプというのを聞いてきたんですけど、これも多分ですね、このメッシュ Wi-Fi 自体をルーターとして使うためのセッティングだと思うんですけど、私アクセスポイントモードで使いたいので、その場合どうすればいいんでしょうね。おそらく動的 IP でいいんじゃないかと思うので、ちょっとこれで進んでみます。はい、動的 IP で接続。はい、一応接続が成功して Wi-Fi ネットワークを作成する画面になりました。ここでネットワーク名とパスワードを設定するようです。ちょっとですね、じゃあ適当に名前つけてみたいと思います。今ネットワーク名を入れて次にボタンを押したら、 Wi-Fi ネットワークを作成していますと出てます。はい、完了という画面が出たので、これでですね、一応使える状態になったのじゃないのかなと思うんですけど、今ですね、私2台同時に接続してるつもりでいたんですけど、ここに新たなデコを追加するっていうのが出てるので、今設定されたのは1台だけっぽいですね。なのでここでさらに新たなデコを追加するで2台目を登録するのじゃないかと思うので、新たなデコを追加するというふうにやってみたいと思います。そうするとまた最初の画面に戻ってデコを選択になりましたね。はい、同じく M5 を選択します。はい、そうしたらですね、最適な場所を探しますというのが出てきました。自宅に似たレイアウトを選択すると設置場所の提案をしますということです。で、うちはですね、今2階建てなので、これですかね、2階を選択して次へを押します。2台目のデコが青く点滅するまでお待ちください。で、今もう青くなっているので次へを押します。はい、見つかりましたということでつながりました。そうするとですね、今2台の接続テスト中になりましたね。
1分未満で終了しますということです。はい、そうしましたらですね、また今度2台目のデュコをどこに置きましたかというメニューが出たので、2台目は1階のキッチンに置く予定なのでキッチンを選びます。はい、そうしたらですね、ネットワークの最適化というのが始まりました。はい、完了画面が出たので、これで、ネットワークに接続することができますと。で、今は2台しかないので、ここで終了するを押します。はい、終了。今試しにですね、スマートフォンで Wi-Fi の設定を見てるんですけど、今登録したアクセスポイントの名前が出てきてますので、これに接続できるかどうかやってみたいと思います。はい、こっち接続。はい、無事にですね、今作ったデコ M5 のネットワークに接続できたみたいです。じゃあ試しにですね、今の時点でちゃんと外と通信できてるかどうか、スピードテストを一回やってみたいと思います。はい、スタート。ちゃんとですね、接続できてるみたいですね。はい、一応ですね、設定が終わった時点で試しに撮ったスピードテストでは、ダウンロードが 129Mbps、 アップロードが 220Mbps 出てました。はい、というわけでこちらの TP-Link のメッシュ Wi-Fi ルーター開封して、一応セッティングまで終わってスピードテストでですね、接続の確認も取れたところで、ちょっとですね、動画が長くなりすぎますので、今回は前編ということで、ここまでとしたいと思います。次回ですね、実際にルーターを1階と2階に設置しまして、設置前と設置後のですね、電波の分布図の比較などをしてみたいと思います。こちら商品のリンクを動画の説明欄に貼っておきますので、興味のある方はどうぞチェックしてみてください。ではまた次の動画でお会いしましょう。それではまた。